れでは今から巻き割りをします。イエーイ。前回巻き割りした時にちょっと手袋とかをした方がいいよというアドバイスをいただいたので、ちゃんと軍手も今回持ってきました。よし、じゃあやるぞ。これだ、これ割れた。これがしたかった。やっぱり乾いてるとよく燃えますね。こっちの方が乾いてるっぽい。では秋の味覚、さつまいもと栗を焼いていきます。これはあれですよ、めっちゃ大きい。どのぐらい大きいかというと、手のひらぐらいありますね。私手のひら結構大きいんですよ。紅はるか。しっとりとした食感になります。焼いた時の甘さは安納芋とも比較されるほど強い甘さにもかかわらず、後味はすっきりした感じの上品な甘さを感じさせてくれます。おお、
しみ。あとはあれですね、焼き栗。クリクリクリ。じゃあ下準備していきましょう。これをこのままドーン。ということで、さすがに洗わずに行くのはちょっとあれかなと思って、洗って新聞紙に水をかけたやつでくるんで、さらにアルミホイルでくるんできました。すごい、まさかさつまいもとは思えない大きさですね。これを焚き火で焼いていきます。よし、これにね置きますね。隙間を空けて、あんまり熱されてるところに置いてもあれかな。若干端の方に置いた方がいいのか。まあいっか。深く考えずに置きます。ドン。あお。でかい。じゃあまあこれでしばらくトーチで。栗に切れ目を入れていきます。栗はね、そのまま焼いたら爆発しちゃうらしいので、ちゃんと空気の通り道を。栗は結構ちっちゃい頃はなんか焼いて食べたりしてたんですけど、茹でるのが多いのかな。最近全くですね、食べてないです。じゃなんかネットで見た感じだと、ここら辺に、いや意外と強敵ですねこれ。あ、こうしたらいける。うん、なるほど。よし、多分このぐらい切れ目を入れれば爆発しないと思います。次に焼き栗を作っていきます。栗を置く。焼き栗なんかおしゃれですね。フランスっぽい。芋もいい感じに焼けてきたかな。さつまいもが多分焼けました。開けてみよう。おあ、できてそうな感じする。
けてる気がする。よし、できたー。栗もよさげ。おお、めっちゃいい匂いする。はあ、秋の香り。栗はね、匂いしない。ちょっと食べてみよう。でかい。でかすぎて悩むけど。よいしょ。おお。見てください、この芋。食べよう。ホクホク。確かに上品な甘さですね。なんかちゃんと甘いのに食べた後に甘って感じがないです。うまい。芋掘りに行きたくなりますね。栗も食べよう。栗はちょっとめっちゃすぐ取れた。熱い熱い。ちょっと悪い栗かも。こっちで。いい栗。甘い。なんか芋も栗もあんまりこのままを食べることってないから、大人になってから食べたことがあんまなかったので結構貴重な体験ですね。コンビニとかの安納芋プリンとかモンブランとかは食べるけど、自然が一番。塩が合う。まだ半分ぐらい残ってて、これを食べたら多分夜ご飯が入らなくなっちゃうので、これはちょっと明日のお楽しみは家に持って帰ります。秋は太るわけですね。これはこれって怖い。